新型コロナ社会では、一人体操を密室でするべきだ。このテーマを見て、まずびっくりするのは、密室を奨励していることです。3つの密といって、密接密着密集が悪いと、こういうふうに言われておりますから、密室は当然悪いものだとこう思い込んでしまう。しかしこれはものによりけりで、実は密室に関してはこれが必要になるということがある。でこのことをはっきりさせておきたい。で、なぜ密室が必要になるかというと、例えば一軒の家で一つの部屋で体操をしようとするときに、まず換気をする。で、次に窓を閉める。そこまではよろしいが、廊下とか他の部屋につながるドアまたは扉を閉めないと、廊下の中を走り回っている子どもたちが仮にウイルスをばらまいた場合、それが部屋の中に入ってきます。そこで体操をして呼吸を深くしていると、ウイルスを肺の奥に吸い込んでしまう。こういう欠点があります。だから体操をしようとするときは、まずウイルスがいないという条件にして、でその条件の中で、体操をする。これが絶対に必要になってくるわけですね。そうすると、集団であるいは2人で体操をするということはもう適当ではなくなります。そこで体操は一人でしなければならないという、これは前代未聞の条件が出てくる。おそらく5000年6000年遡ってみても、体操を一人でするべきだというような時代はなかったと思います。ところがこの新型コロナの場合は、ともかくそれがいるときに体操をして呼吸を深く荒くすると、それが肺炎の原因になりそうであるから、つまり、ウイルスを絶対に吸い込まないようにするためには、体操を一人でするしかない。で、一人でするしかないんだけど、その一人でする部屋が、ウイルスが一つもいないという条件にするためには、一度換気をしておいて密室にしなければいけない。だから、内側から扉、ドアに鍵をかけて、体操をしているときは人が入ってこないようにする。これが重要な条件であります。そうすると、この、人々の予想予期に反して、体操をするときこそ密室が必要なんだということが分かっていただけると思います。だから、3つの密の中で密室だけは、条件によって必要になり、また別な条件の下ではそれが良くないということになります。さて、この延長ですが、このように、体操を一人でしなければならない。
2人以上だと、いつ相手がコロナを吐き出す人間に変わっているかわからないから一人でしなければいけないという状態はですね、これはおそらく人類始まって以来のことではないかと思いますね。少なくとも古代から体操を何か学ぼうとすると必ず先生につきます。先生についた以上2人ということになる。で2人だけではなくていつの時代でも2人が3人3人が4人とこういうふうに増えていってだんだんとそれが大きな団体に発展をしていく。これが生きがいだというのはこれはもう大昔からそうですね。弟子を一人だけ取って満足して終わりというのはこれは特別な例として語られるだけで普通はこういうことはありえないわけです。ところがコロナ社会の場合は先生についた場合その先生がウイルスを持っていないかどうかそれを見なければならないというこういう厄介な問題があるから普通の人にとってはもはやこれは先生についたり教室道場に通ったりしてそこで学ぶということは適当ではなくなりました。となると、体操をしようとしてもこれはどっかで独学をしなければなりません。独学の手段というのは、ビデオを見たりテレビを見たり、あるいは YouTube を見たりというふうなことをして人がしているのをいろいろ見てでそれを自分が適当に吸収して自分なりに編集して工夫をしながら毎日やっていく。でそのように、して体を動かすことで、閉じこもっていてなまってくる体を健康に維持できるということになります。そこで今日は密室でそして一人体操これが新型コロナが蔓延していく社会において必須の条件になるということだけをまず指摘しておきましょう。